はい、皆様、おはようございます。こんにちは、こんばんは。スタジオみかん所属の放牧系 VTuber 羊が、昨日に引き続き、追いかけをしていきます。グッドモーニング、グッドアフタヌーン、グッドイブニング、エブリワン。VTuber 羊、アグラザービロンギングとスタジオみかん。I'm going to do some casual drawing today. ということで、ちょっとBGMを聞いか。いつもと同じなんだけど、昼バージョンだからちょっと大きいか。よし。やっていこう。よし。続きからだよ。傘。残り、ちょっと傘塗って、どうにかこうにかして、私の後ろの通常衣装みたいな感じに仕上げていきたいと思います。なので、何色にしようかな、傘。とりあえず、とりあえずちょっと濃いめの色でちょっとやっていこう。傘難しい。でも、和傘って、和っぽい色だもんね。和っぽい。ちょっとくすんだ感じ。のイメージが強いので、あちょっと楽をしようと思ったら大変なことになる。ちょっと全体見てだな。ちょっと色全然合わない。さっきの色が一番いいのかな。赤。でもくすんだ方が、これぐらいが一番いいかな。ちょっとこんな感じ。これぐらいかな。ちょっとくすみすぎ？もうちょっと赤な。これぐらいか。一番。グッドアフタヌーン羊さん、あれ。カオスさん、ウェルカム、ハロー。How are you? いや、ちょっと待って。これはいいんだけど、今度こっちの、羊さんこんばんは。いらっしゃい。日本はね、まだお昼なんだ。いらっしゃい。最近気づいたんだけどさ、
最近気づいたんだけどさ、私。おかしっぽまるちゃんいらっしゃい。まるちゃん。まるちゃん。最近気づいたんだけどさ。なんか私、話すとき、なんかね、キュッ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 キュ言うんだよ。キュッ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 。なんかね、喉なのか鼻なのかよくわかんないんだけど、キュッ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 って言うんだよ。泣くんだよ。泣くんだよ。喉か鼻かわかんないけど、キュッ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 泣くんだよ。さえずるんだよ。なんて言えばいいんだろう。字幕さんにさ、泣くっていうのをね、泣くっていう漢字を教えたいんだけど、クライングじゃなくってさ、鳥がさ、鳴くみたいな。チーパーリングっていうのかな。江戸川さんいらっしゃい。おかげさまで元気です。あなたも元気でいらっしゃることを願っています。ありがとうございます。まあ、80% ぐらい元気です。昨日より少し元気じゃない。昨日よりは少し元気じゃないけど元気です。こんにちは、まなちゃん。ハローハロー。この世界の真実を右に取りだけだ。違うよ。違うよ。カオスさんハロー、エドさんハロー、エドガさんこんにちは。何いや、話すときに喉とか鼻とかそのあたりが鳴くんだよ。ピチクパチク。違う。キュッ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 って。キュッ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 。キュッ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 。泣くんだよ。朝ごはんは食べてません。ちょっとね、食べる気分ではなかった。食べなさいって。カオスさんハロー。気分が良くなったようで嬉しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。本当にありがとうございます。いろいろとありがとうございます。皆さん本日のボルテージレースミッションクリアしましたでしょうか？ぜひね、まだの方はね、今達成してきてくださいませ。こんにちは、ふらり立ち寄りました。ことたかさんいらっしゃいませ。今日は何をお召し上がりになられているのでしょうか？ダメだ。今すぐ食べなさい。食べるもの何がいいかな？餃子と麻婆ナス、甘い味噌の方、いいね。作りながら嘘高評価ポジ。相変わらず可愛いよ。ありがとうございます。高評価ありがとうございます。キラキラさせていただきます。キラキラ。ありがとうございます。美味しいね。甘い味噌のね、ナス。私、田楽が好きだよ。もちろんね、
麻婆ナスも好きで、美味しいもの。よいしょ。なんでもいい。自分の角でもマジだ。角は食べ物じゃない。角は食べ物じゃないんだ。これは食べ物じゃないんだ。クロワッサンではないんだろ。一区切りついたら食べるよ。ご飯を食べない羊僕は敬語を使わないいいんだよ、使わなくていいんだよ、敬語。フレンドリーに行きましょう。なんで今日食べてないかっていうとね、眠くて最近ものすごい早く寝てたんだけど、昨日あんまり早く寝られなくて、朝ものすごい起きるのが大変だった。とても大変だった。それで頑張って起きたから眠くて、私が消したよね。ガチファンドさんのキャンペーン消した。この次がキャンペーンじゃなければなかなか変わらないな。大丈夫だ。なれまるちゃん、こんにちは。ことたかさん、ハラ。その言い訳が認めるか厳しい。江戸川さんが厳しいよ今日。どうしたの？どうしてそんなに厳しいの？こんなに可愛い羊なのにどうして買ってくれないの？どうして許してくれないの？これで許して、江戸川さんの好きな歌。厳しいにしないと羊は結構とかに聞いてくれないそうだけどさ、そのうち食べる。そのうち食べるから許してちゃんと食べてるよ。夜しっかり食べてるよ。だから許して。
眠いん。ちゃんと本物の飯食べてる、ご飯食べてるよ。食べてるよ、しっかり。卵かけご飯。ちゃんと食べてる。昨日だってちゃんと食べたよ。しっかり食べましたよ。そうそうあるのに、そう食べたの、食べたんだよ。信じよう。ありがとうありがとう。信じてくれてありがとう。何か言おうと思ったんだけど忘れた。眠くて忘れた。なんだっけ何か言おうとしたんだよ。なんだっけ。思い出したらいいよ。思い出せるかわかんないけど。思い出した。早かったな。昨日ニュース動画をね、撮って投稿しましたが、見ていただけたでしょうかニュース動画の投稿をしました。見ていただけたでしょうか。まあいつものね、ガチファンズニュースと、あとボルテージレースについて言ってるよ。見る？水分補給が結果発表になっちゃった。昨日からね、ボルテージレースのダメだ、ちょっと今日声がサガサすぎて、声がサガサだから感想がひどすぎて、字幕さんとの相性がとても悪い。昨日から
ボルテージレースの、ボルテージレースの、ボルテージレース、出たの、貢献度が見られるようになっておりました。ので、そちらについてちょっと触れさせていただいております。よければご覧くださいね。よいしょ。ひょん。午前中ね、今日ね、ちょっとね、色紙を書いたり、グッズを作ったりしてた。リアルグッズを作ったりしてた。手書きの。で、多分このイラスト描き終わって、配信終わった時配信終わった後もルーム待機しながら、通話の待機をしながら色紙を書くと思います。丸。今日の私の行動。本当は歌の練習もしないといけないんだけど、今日ちょっと声乾燥しすぎてるから無理はしない。聞くだけにしとく。これね。割とよくできたから、後で投稿しようかなーって思っている。X。でもサプライズにしてもいいんだよね。どうしようかな。
みゃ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 。ーっと今、ブイタンプアプリのアカウントを持っている方はいらっしゃいますか？ちょっと試してみたいことがあるんです。いるかな？私、誰もいなかったら私、できるよ。誰もいなかったら。今持ってる人ってでも、江戸川さん、まるちゃんはお仕事中だと思うから、江戸川さんしかいない。江戸川さん。
Attention please。呼び出し。お客様のお呼び出しを申し上げます。江戸川さん、江戸川さん。いらっしゃいましたら、カオスさんにご連絡ください。ピンポンパンポン。いないいないかな、どうかな。進出鬼没だからな。いい意味で。いい意味で進出鬼没だからね。いいよ、カオスさん。カオスさん、私試せるよ。私試せるよ。I can try だよ。あ、戻った。江戸川さん、江戸川さん。江戸川さん。V タンプさんのアプリ登録されておりますでしょうか？してたらちょっとカオスさんが試したいことがあるんだって。それにお付き合いいただけると嬉しいです。インストールできませんです。インストール？でもね、もうできるようになったはずだよ。ちょっと待って。何でやろうとしたんだろう。QR コード？ QR コードだったらすぐ出せるんだけど。そう、メキシコもね、対応させて、対応したんだよ、この前。待って。ちょっと、QR コード出すから、ちょっと待って。QR コード、QR コード、そのうち出てくる。これ。はい。Apple Store と Google Play 2つあるから。はい、江戸川さん。ちょっと待って。はい。この状態で待ちます。できるといいんだけど。やってみます。ありがとう。皆さんもぜひね、インストールして、ダウンロードして、私を推しにして、ボイスを聞いて、ぜひボルテージレースのミッション、概要欄に書いてあります。18日まで開催しているボルテージレースの私とリスナーさんで一緒に頑張るレースイベントが開催中でございますので、ぜひミッションを一緒にクリアしましょう。毎日そうなの。毎日私を推しにしてログイン、アプリログイン、あとなんだっけ、
私の声を聞く、どこかしらで聞くのはちょっと申告してもらわないといけなくて、あと、ルームを見る、なんだっけな。私のルーム、ワンオンワンができるお部屋があるんですけど、そこを見る。で、見る分には何も起こらないんですけど、ノックをすると通話が始まるんです。今は待機してないから通話できないんですけど、本日は16時半かな。このイラスト終わったらもうちょっと早めにサプライズで始めちゃうかもしれないけど、そういうことがあったり、まあ通常使いはカレンダーで予定を見たり、日記を見たり、私の日記を見たり、お知らせを見たり、ボイスを聞いたり、グッズを見たり、写真撮影したり、いろいろできます。あと遊べることがある。いろいろあるのでちょっと、ぜひ、今この大きいサイズにしているこの状態、QR コード読み取ってみてください。もちろんね、V タンプさんって検索すれば出てきます。まるちゃん。できたかな？割とね、この前5カ国ぐらい追加してもらったから、いろんな国の方々、ご使用いただけます。何ができるかっていうのは実は昨日19時に投稿した動画でね、ちょっとだけ説明させていただいておりますので、よかったら見てください。私のね、ホームページもよかったら見てください。今のうちに持ってこよう。私のホームページはこちら、どこだ？こちらって言って見つからないぞ。私のホームページどこ？これ？違う。なくなっちゃった。あった。私のホームページはこちらになります。こちらに活動のまとめが入っておりますので、よろしければお暇な時にちらっと見てみてください。ガチファンドさんのこととか載ってるはず。V タンプさん以外もね、いろいろ載ってるはず。できたかな？できたかな？どうかな？試してインストールできればいいんだけどね。ちょっとみんなお試しください。QR コードが間違ってる可能性もありますからね。間違ってたらちょっと報告しないといけないので。今私の声を、そっか。V タンプさんのアプリを入れた上で私の声を聞いたよって方は、でもあれか。一回足跡つけてもらわないと、私の方でボルテージポイント加算できないんだ。そういえば。悲しいことに。なので入室は一回していただきたいんだよな。今のうちにちょっと水分補給しよう。
できたかな、できたかな江戸川さんができたかどうかだよ。よいしょ。一番ちょっとこの隙にちょっとつまもうかな、つまもうかな、じゃがりこ。あ、ペアセさんこんにちは。いらっしゃいいらっしゃいませ。ちょっと今ね、カオスさんがやってみたいことがあるみたいで、江戸川さんが今インストール、V タンプさんのアプリインストールダウンロード試みているところです。はい。あ、昨日ね、足跡ありがとうございました。大変とてもありがとうございました。しっかりね、ポイント加算させていただきましたので、ありがとうございます。足跡つけていただくだけでもね、100ポイント ?200 ポイント入るの。あとね、ログインするアプリ、押し設定した上でのアプリアプリ立ち上げで50ポイント入るんだよ。すごいよね。それでしかもさ、通話まで行ったらもう500ポイントも入る。うわ。ね。おかげで、そう。私だけの力じゃ、無理なので。で、昨日動画でも言ってたんだけど、ガチファンドニュースとあと、V タンプニュース、ボルテージレースニュース、速報、緊急速報。それで言ったんだけど、私だけの力じゃ無理なので、私も頑張るけど、みんなも一緒に頑張ろうっていうね。そういうイベントなので、ボルテージレースは。なので、毎日のログイン、入室。大変、ありがとうございます。大変ありがとうございます。とてもありがとうございます。こんにちは、ペアセさん。いらっしゃい。昨日の、そう。貢献度とかも見られるようになってね。わーってなってた。あ、アプリインストールできた？よかった。じゃあこれ戻すね。よいしょ。大きさも大きすぎる。はい。こんにゃ。次は、なんだ？次はカオスさんに聞いてくれ。カオスさんに聞いてくれ。おはよう。ザクさん、ウェルカムハロー。ハワイよ。今日はいい天気で風が気持ちいいです。あ、今日は過ごしやすいんだね。でも、最近のニュース聞いてるとすごく暑くなるみたいだから、水分補給はしっかりね、しましょう。お互い。優しい子。優しい子また字幕さん変なこと言ったかね。たくさんヘルをなんだろうな。翻訳が入るコメントと入らないコメントがあるね。なんだろう。こんにちは、ダクさん。ハロー。食べられなかった。つまめなかったじゃがりこ。ハローエブリアン。ハロー。で、何するんだっけな。終わったのかもしかして。私のその、まあいいか。よ
一回保存して。元気ですよ。久しぶりに一人でジムに行ってきて、なんだか自分自身に対してすごくいい気分なんです。すごいね、ジムとか。すごいね。ザックさん、ベリーマッチョだわ。マッチョ。ベリーマッスルパーソン。マッスルパーソン。それから家に帰る途中でタコベルに寄りました。ファッツタコベル。タコベル何？お店の名前かな。カウスさん、もしよろしければディスコードでDM で必要なことを教えていただけますか？そちらであなたの名前は何ですか？あなたのハンドルネームを検索して挨拶を借りたいのですが。ああ、できるのかな？どうなんだろう。ちょっと待って。オッケー。うん。そこにいた中で私は一番顔が青白く。青白く一番痩せていた。これからだよ。これからだよ、ザックさん。これからマッチョになるんだよ。ムキムキのカウスさんが、すごいな。あ、こんにちは。アルフェリさん、ウェルカムハロー。アルフェリさん、お久しぶりだね。2週間ぶりだ。It's been 2 weeks. ハワイよ。メキシカンファストフード、マクドナルドみたいな感じだけどメキシコ料理。そうなんだ。メキシコ、日本には多分ないよね。進出してこ来てないよね。タコベル、タコじゃないアメリカに偽物タコでございます。タコ。オクトパス？オクトパス？こんにちは、ルフェリさん。皆さん、こんにちは。ハロー、ハロー。どうさん、はい、母。わら。わらわら。すごくクールだね。すごくクールだってよかったね。にゃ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 。あ、そういうこと？やだとやカオスさん。あれ。これはちょっと、メモ。2周年、誕生日と2周年で何やりたいかっていうメモ。よいしょ。お腹以外は、全身ガリガリなのにお腹周りだけ変なマフィントップみたいに肉がついちゃってまるでゴブリンみたいな見た目になっちゃった。マフィントップって何？初めて聞いた。キャラクター名が？
毛玉も私お目目ちゃんと描いてあげてないんだよな。ハウスさんいつ江戸川がいつ江戸川がマフィントップまるでマフィンのようにお腹の脂肪がウエストパンドウエストバンドの上からはみ出してる。なるほどね。そういうね。わかった。そういうキャラクター見たことある。どこかで。なんか、何かのアニメか映画か何かでも。映画じゃないか、さすがに。私は太っている。そんなことないよ。大丈夫。気にしない。きっと気にしすぎ。大丈夫。痩せすぎよりはね、安心できるから。痩せすぎの方が心配になっちゃうからね。動画がディスコードで送っていただけますか？送ってあげて。はいよ。だよね。そうなるよね。違うね。こっちだね。みんなから自分に厳しすぎるよってよく言われるんだ。若い頃は自分のことがすごく気になっていたけれど、年を重ねるにつれてユーモアを持って受け止められるようになったし、今の自分の見た目も好きになれるようになった。すごいね。自分のことは私いつ好きになれるのかしら。なかなか難しいことだよね。すごいよ、ザクさん。自分を好きになれるって結構克服しないといけないような感じだから。私にとっては。初見です。V タンパンフォローしてありがとうございます。初見さんいらっしゃいませ。放牧系 VTuber の羊と申します。よければ仲良くしていただけると嬉しいです。さゆたんさんでいいかしら。さゆたんさんよろしくお願いいたします。よいしょ。いいかな。さゆたんさん。さゆたんさん。
V タンプね、そう。フォローして、フォロー推し設定かな。していただくとボイスが流れますので、ぜひよろしくお願いいたします。日本語のタコじゃない、アメリカじゃない、メキシコの食べ物のタコのつもり。メキシコの食べ物の、タコスのタコね。だがアメリカバージョンですね。ラコーンとタヌキに似ているな関係。ラコーン、タヌキ。ラコーン。タヌキね。タヌキとタヌキって一緒じゃないの？ラコーン。アライグマか？アライグマとタヌキってこと？ラクーンドッグって出てる。たぬきベル。たぬきそばみたいな言い方された。オッケー、ウェイト、カウスさん、ウェイト。タコ。こんにちは、野菜たち。野菜どこから野菜が出てきたんだ。メッセージまた消されたの？何を消されたんだ。ラクーンがタヌキじゃない。犬の種類。そっか、犬科なの？あれ？犬科だっけ？キツネとタヌキ。何科だっけ？タヌキって猫か？タヌキか？タヌキかなんてあったっけ？こんにちは、さゆたんさん。ハロー。似ている動物だが別の生き物。ラクーン。アライグマじゃない？それアライグマだ。アライグマだよ、きっと。皆さんは今日いかがお過ごしですか？どうですか皆さん。初見さんもどうぞ。ちょっと海外の方多いのですがね、皆さん日本語お達者なのでね、もう国際交流をバンバンしちゃってくださいませ。私は今日色紙を書いてたよ。色紙とかグッズを書いてたよ。午前中ルームを立ち上げながら待機しながらまたこの後もするけど続きを。よいしょ。保存してちょっと一回消す。どっか行っちゃった。どっか行っちゃったよ。ちょっと後ろ白くないとさ。あと実は横にいたっていうね。タヌキは犬の種類。そうなの？キツネだと思ってた。そうですね。ラクーンがアライグマ、アライグマ科っていうのがいる。2つ書きました。これ多分今グッズになってるけどこんな感じになっちゃうね。ちょ。
なんか初めて大正ロマンの服のミニキャラ描いたかもしれない。大きさ的にはもうちょっとこれぐらいか。Vタンプ何したらいいんだ今どの状況ですか？今どの状況？私を推し設定にしてくれてる今。どこかな？待ってね。まず、私、待ってね。一旦、V タンプさんのアプリを開いて、これできるのかな？開く。私のルームを見ていただく。ルーム出てるはずなんだけどな、多分。予約してあるから。で、今ノックできないからあれなんだけど、お寿司さんいらっしゃいませ。いかがお過ごしでしょうか？お久しぶりな気がするね。X でわからんだかな。1ヶ月ぶりだ。いらっしゃいませ。お疲れ様です。で、あと可能であれば、羊の V タンプグッズを入手する。こちらね、無料、毎月出してる自己紹介メダルが無料となっておりますので、そちらでも大丈夫です。有料でも大丈夫です。はい。メッセージシステムで検索したら、江戸川さんを見つけることができましたが、メインの検索では見つけられませんでした。あらまあ、なんでだろう。カオスさん、スクリーンショットを送ってもらえますか？問題の部分について、問題の画面か。画面をスクリーンショットをね、送っていただければ、運営さんに問い合わせてみます。はい。色紙に書いていたんですか？それはどういう意味ですか？2周年用のグッズとして、ちょっとね、プレゼント用の色紙を、イラストを描いておりました。直接、アナログで描いておりました。アナログでアナログイラストレーション描いてた。タヌキはいいのか。そうなんだ。猫科だと思ってた。バッジをファインドイットカウショさん。見つけちゃったのそういえばアメリカピッツァ同じですね。ピザ。昨日食べてたね、ピザ。イタリア人からの意見にすればアメリカピザはピザではない。そうなの？違うの？イタリアのピザとアメリカのピザは違うのか。コンシェポめー、恋のぼり、そう、恋のぼりなんだよ。今月恋のぼりの日。スタンプなんだよ。恋のぼり。はい、お寿司さん。ハロ。久しぶり。いろいろ人事異動あってバタバタしてました。お寿司屋さんで人事異動あるの？大変だ。じゃあ、役職が、あれなのかな？バーンって上がったのかな？ザカさん、江戸川さん、おししさん。おししさん、こんにちは。見知らぬ方お元気でしたか？見知らぬ方？おししさん、カオスさん、おししさんだよ。あれ？あとななさん、おはしゃぽめ。いらっしゃい。かわいいよ。お疲れ様だよ。お仕事お疲れ様。元気ですか？かわいいよ。
みんな助けて。変な状況に陥っちゃったわ。何があった？ What's happened? アルフリさん。What happened? どのような状況ですかね。すごく変な話なんだけど、私が参加しているディスコードサーバーに今日新しい人が参加してきたんだ。それで言い方です、ひとりさん。言い方？犬か猫か違うか、そこじゃないか。わあ、見つけちゃったのってとこに。いろんにかコメントでしょ。いろんにかコメントってどういう意味だろう。そこは翻訳してくれないんだよね、Google 先生。意味を教えてください。そうなの？そう？ごめんね。不快に思ってしまったのならごめんね。悪意はないんだよ。こんにちは、とののさん。こんにちは、かおささん。そして私たちは話し始め、どういうわけか、彼はロールプレイングを始めたのですが、それは私が今までしたことのないことでした。あるよね。まあ日本語の中にはの概念がないからね。そんな優しくしないで。ほらたにゃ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 はわかるんだけどさ。アイロニー。皮肉っていう意味なんだね。アイロニーって知らなかった。言い方によってはあるかもしれない。ちょっとお高く止まっている方とかね。カオスさんの挨拶多分Google 先生とかあれだよ。YouTube さんのいたずらだよ、それは。それを読んでたんだよ、私。ルーム入って声聞いたり自己紹介5月は聞いてきた。ありがとうございます。ちょっと、あれ、ミッションクリア後で押しておきますね。ありがとうございます。あと、ちなみに動物の声をね、聞いていた場合、教えてください。そちらもミッション。ボルテージレースには紐づいてないんだけど、ミッションとしてはあるんです。自己紹介メダルは確か遡って入手できたはず。ちょうどね、5月8日にね、トレーディングカードとかも出してあるので。あとイベントのね、グッズも18日まで公開されておりますので、よかったらね、集めてみてください。AR 機能でいろんなところでお写真撮れたりするので。タヌキはラクンドクって言いますから犬の仲間。そうなんだ、猫だと思ってた。道に飛び出してさ、止まっちゃうから猫だと思ってた。こんにちは、カオスさん。久しぶりだね。これはアメリカ英語の表現で、しばらく会ってない友人や知人に挨拶するときに使う言葉です。久しぶりだねって。皮肉になるのそれが。難しいね。アメリカ英語。ハローストレンジャーは昔から見てない人に言ってること。私、ハローストレンジャーって言った？お久しぶり。It's been a long time って言ってるような気がする。僕のいる会社そこそこ大きくて、他の店舗もあって、その中で人事異動や新入社員があるので、僕は寿司や固定ですが、マジシャンもやってるもんね。大変だよね、お寿司さん。いろいろ。だって、他の方にも教えてたりされてるもんね。
最初は楽しかったけどだんだんおかしくなってきた。もし彼が不適切なことをし始めたらブロックするよ。アルファリさん、それがいいよ。本当にね、関わってみないとわからないっていうところはあるからね。最初はちょっと様子見した方がいいかもしれないけど、もし苦しくなってしまったりしたら、ちょっと離れた方がいいと思います。知らない人。あ、そういうことね。OK。そういうことなんだ。じゃあ YouTube さんのせい。YouTube さんのせいね。それは。どういう意味します？英語の中に。それが皮肉になるんだ。難しいね。いやわかった。多分そのうちまた忘れちゃうから忘れてたら教えて。ちょっとこれ確かね、どこだっけ？世界地図じゃなくて、ちょっと待って。これ、パラパラ羊の方は、グッズにしてはあるんだけど、確か、したんだよね。これね、ちょっと大きいね。これね、アクリル、これなんだ？キーホルダー。多分この角度になっちゃうかな。こんな感じになると思うね。これと同じ感じでグッズに、しておきます。大正ロマンの。いや、落書きのつもりだったんで。落書きのつもりだったんだけど。ほい。ちょっとあれだよね。切り取って、よいしょ。背景白。あざん。かわいい。ありがとうございます。剥がれる天使。美しい。剥がれる天使。フライング。YouTube さんがさ、本当に、ね、変な翻訳するから。間違えた。これが元ですね。これ大正ローマン。これが前書いたやつ。この状態だったな。これで保存しとこう。終わっちゃった。終わっちゃった。お絵かき終わっちゃった。今からローム待機してもらう。新しいイラストを描くか。イベント用のイラスト。そう。イベントで歌唱コーナーと、ライブペインティングをしてくるので、何を描こうかまだ決めてないんだよね。何描こうかな。ちょっとこれ、ちょっと閉じて、何描こうかな。せっかくならイベントのね、イベント用のイラストを描きたいので、よいしょ。イベントっぽいイラストを描きたいので、
とは思ってるんだけど、そう思ってるだけで何も思い出せない。思いつかない。ちょっとまっすぐして置くとこない置くとこないもうここにいてお願い。並んでてどうしよう。バターロール出しとくかバターロールこれはやりたいこと。6月の誕生日と2周年に何やりたいっていうね。もうせっかくだから今からあれやる？なんだっけ、マジカルドローやる？マジカルドローみんなでお絵かき。マジカルドロー。ちょっとルーム作ってくるから。ルームを制作して、URL してる人、非公開、羊。公開するにゃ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 。URL、どうなってるこれ。参加する。ちょっと待ってね。今、マジカルドロー出してくる。違う、どこ、どうするんだっけ、どうするんだっけ、海外の人もできるようにっていうのどこだっけ。どっかしないといけなかった気がするんだけど。設定。操作保存参加者。違うな。表示？どれだっけ？忘れちゃった。イラストがとても綺麗ですね。ありがとうございます。どうやるんだっけな。キャンバス、ルームの設定、これか。カスタム、入出、ログイン、なんだっけな。これ、あたたた。羊の部屋。これで参加する。で、これはさ、どうやって共有すればいいのよ。これか？これだ。見つけた。ちょっとじゃあちょっと待って。お絵かきしたい人ここに集まってください。ちょっとシーンチェンジしてきます。はい。これをちょっとどっか行ってもらって。
羊の部屋。またか。残念。ちょっと、これで、あれこれで出るかな。出ない可能性あるね。ガチファンズさんの設定の、ほら出てない。設定のままだから。よいしょと。よいしょ。こら辺で。どうしよう。いいか。これだけ出しとけばいいか。うん。はい。ちょっと待って。コメント。ここ。配信まだ終わらないですか？終わらない。終わらないよ。もう適当になんか書いてくる。何か見たいものありますか？見たいものありますかって難しいよね。なんか久しぶりだからさ、忘れてた。使い方。まあ、ほどほどに遊んでくる。もう一回ちょっと貼っとく。お絵かきしたい人、この指とまで。ご自由にどうぞ。節度を守ってくださいね。参加の仕方を調べてる。あれ？普通に入ればいけるはずなんだけどな。よいしょ。翻訳。どっか行っちゃった。翻訳。バゲットが2本あるの忘れてました。また美味しい時間が減ってきました。食べて。美味しく食べてね。よいしょ。パレット。こちらですね。よし。何書こうか。屋根より高い。このさ、レイヤー。マジカルドローのレイヤーって、どっちがどっちかわかんないんだよね。上か下かわかんないんだよね。多分合ってると思うんだけど。そして私が今何色を選択しているのか。
とりあえず毛玉書いとこう。あ、コントロール Z なんだ。あ、一回だけ一回だけなの、コントロール Z。しょうがないなぁ。参加してもいいですか？もちろんもちろん。誰でもウェルカム。みんなウェルカムで。リンク、あれリンクをプイって、そうそうそう。リンクをプイって、ああ、どっか行っちゃった。リンクをプイって、プイって、プイってしたらさ、入ってこれないかな。入ってこれる気がするんだけど。入れなかったら私の作り方が悪いんだ。えーっと。あ、入ってこれたかな。いらっしゃい。いらっしゃい、いらっしゃい。いらっしゃい。ここに。もうちょっとね。下の方に、こちら辺とか、こちら辺とか。お好きなところに書いてください。わあ、間違えた。消しゴム。マジカルドローはやられたことはありますか？多分、割と自由に。レイヤーはね、2つしかないんだけどね。恋愛じゃないよ、レイヤーだよ。レイヤー。あ、初。なんかね、パレットっていう、どこに出てるんだ？人によってどこに出ているかわかんないぞ。パレットっていうところをいろいろ入れるとね、ペンとか消しゴムとかできるので、私の場合は左側にあるんだけど。みんなで
お絵かきできるよっていう場所ですね、こちら。お絵かきの森とかもあったんだけど、あれ4年までだからさ。ラテコフォンでもよかったけど突然だったから。ガーティクフォンとかはね、一応制限があって、前回までに参加したことのある方、もしくはメンバーシップに入られている方っていう制限がありまして。よいしょ。消しゴムね。いらっしゃいいらっしゃい。いらっしゃいいらっしゃい。みんなで書こう。みんなで書こう。ウェルカムっていいやん。ウェルカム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 。咳が出てしまった。あらー。よいしょ。あ、違う。今誰がいるんだ今誰がいるんだ。さゆたんさんと江戸川さんかな、その線の細さは。すごい薄いけどそう江戸川さんじゃない、もしかして。よいしょよいしょ。あれ
もうちょっとピンクが良かったな。ただいま、おかえり。おかえり、ザックさん。なあ。みんなで一緒にマジカルドローしてるよ。あ、間違えちゃった。あ、これ。私書いてくれてる。スポイト。エブリワンウェルカムにしようか。ねえ、けども。あ、そう、頭の上の子羊の名前は、毛玉です。ひらがなの毛玉です。よろしくお願いします。ハロー、あ、ザクさんいらっしゃい。ハロー。好きに書いて。好きなもの書いて。うん。あれみんな、いや、エブリオン。ウェルカム。頑張ってじまくさん。ウェルカム。イエス、毛玉。そう。ひらがなのね。毛玉、羊。毛玉と羊。やっぱり江戸川さんだな。その絵柄は。あ、どっか行っちゃった。これ。毛玉どうしようかな。ローマ字で書いとこうか。まだ似てるけど。違うの。毛玉。
画面見ながら書いてくれてる。私正面向いてようか。そうなんだよね。髪飾りのところが一番ちょっと複雑かもしれない。何書こうかな。イベントでどうしようかな。みんなで書くっていうのもありだよね。私だけじゃなくて参加してくれてる人みんなに好きなように書いてもらうのもありだよね。どっちがいいかな。一人で1枚のイラストを描いて最後にポストするのがいいのか、イベント実際に来てくださっている方、でもあれか、パソコンの数が足りないかな。こんにちは。いらっしゃい。とののさんか。いらっしゃい。賑やかになってきた。好きに書いて。お好きなものを書いてください。私は見守っていましょう。しばらく見守る。こんにちは。アリさんいらっしゃい。アリさん、あれ退院した？おめでとう。お疲れ様だよ。入院お疲れ様だよ。今ね、ドロできない。今みんなでね、同じところでね、好き勝手書いてる。自由な時間。僕は自分じゃないこと書きたい。自分じゃないこと、好きなもの書いて。あれ書いてよ。もろくちゃん書いてよ。もろくちゃん。先生。こんにちは。トップさんウェルカムハロー。How are you? 先週退院したよ。お疲れ様だよ。おかえり。少し良くなったかな。無理しちゃダメだよ、まだ。ちょっと上の方も見せたいな。どこじゃば。違うな。どこ押せばいいんだこれ。これか。みんなで書いてるよ。ちょっと私のあれがさっき書いてたやつがちょっと邪魔かもしれんね。ここら辺にいて。ダメだ、前に来てじゃん。ここら辺にいる。ここにもうちょっと下でもいいか。よいしょっと。よいしょ。もうちょっとこれでいいんじゃん。多分。これでいいや。自分の絵柄、ダメ？
きなんだよ。私、江戸川さんの絵柄好きだよ。すごい好きなんだよ。変えちゃうの？変えちゃうの？ハリさん、トップさん、こんにちは。ハローハロー。アリさん。さゆたんさんもお絵かきされる方なのかな？慣れてらっしゃる。慣れていらっしゃる。頑張れ。みんな頑張れ。あ、変えてみた。ありがとう、ありがとう。ありがとうね。そう、海外の方多いからね。わかりやすいかもしれない。ありがとう。死んでも嫌だ。やだ、私、江戸川さんの描く私のイラストすごい好きなんだよ。最近描いてもらってない。気が向いたら描いて、また。この方が見やすいかな。うん。そうだね。そうだね。そっちの方が、海外の方にとってはわかりやすいかも。いや、みんな毛玉描いてる。毛玉とかは、私とか描いてる。もう、たびたびちょっと、貼っておくか。来たい方は聞いてね。かわいい毛玉が。毛玉かわいいぞ。ザクさんの毛玉かな？かわいい。かわいい。これ私の、このカーソルのとこにいるのも毛玉だから。これ。ピンクのちっちゃいやつ。この辺に置いとくか。おいおいおい。日本人の絵柄をできるまで絵柄を避けたい。そこまでいっちゃったらもう江戸川さんの絵柄なくなっちゃうよ。日本人の絵柄じゃないとダメ？そんなに日本人の絵柄。ああ。もしよかったら、最近、ジェラさんがたくさんイラスト貼ってくれたところがあるんだけど、サーバーがあるんだけど、来る？入る？ジェラさんも日本人だから、参考になるかもしれないよ。面白い。じゃあ、招待しておくね、後で。かわいいな。かわいいな、みんな。トノロさんのけど。できれば入りたい。オッケーオッケーオッケー。よいしょ。私は見届け係になるから、ちょっと毛玉連れてこようかな。ちょっと。この辺にいよう。自分の描いたイラストでも出しておくか。これなに？これなんだ？これアクリルブロックに。ただのアクリルブロックだった。
分の描いたイラスト、自分の描いたイラスト。自分で描いたイラストでもな、アクリルブロックみたいに光をね、通してみた方が綺麗なんだよな。いいや。ちょっと、これ置いとこう。どっかに。ロールパン。バターロール出してる場合じゃない。ここに置いとこう。ちょうどなんか色合いがいい。たまにちょっとバターロールを大きくして飯テロ飯テロしとこう。ああ、これは私がだいぶ前に描いたバターロール。はい。一瞬の飯テロ。ラフだったのか。ラフを描いて線画になってるのかよ。すごいね。使いこなしている。わあ、ご飯。飯テロにやられた。飯テロにやられた。ご飯。ハニーバタートーストもあるよ。ハニーバタートーストにしとくね。こっち。ハニーバタートーストテロ。わあ。いや、でもバターロールの方がね、完成度高いんだよね。みたらしもあるけどさ、みたらし団子。みたらし団子テル。ど真ん中に置くみたらし団子。おー、こんにちは。今日もかわいいね。いらっしゃい。みつげつさんいらっしゃいませ。今、みたらし団子テロしてた。おー、前書いたやつ。おー。いや、バターロール出してたんだけど、さっきまで。バターロールとか、ハニーバタートーストとか出してたんだけど、自分で書いたやつ。そう、裏ではね、私もうお絵かき終わっちゃったから、みんなで好きなもの書いてって言って、やってます。もしよければね、ご自由にご参加ください。ちょっと自分でメッセージを食らってしまった。おみたらし団子が置いてみる。うまそうだな。ありがとうございます。バターロールはいかがですか？バターロール。おー。いや、ダメ。ちょっと自分にダメージ入る。ちょっと。昨日まで描いてたイラストはね、完成しました。完成しまして、こんな感じになりました。最終的にはね。こんな感じになりました。並べてみました。もう本当にね、飯テロはね、ダメージが
ダメージが半端ないからね。お腹が鳴りそうになるたびにミュートをしないといけない。ミュート。ならなかった。またロールだ。むしゃむしゃ。さりげなく私の自分で描いたイラストのグッズここに置いて。これ毛玉矢印ね。お腹鳴っちゃうのかわいいの。食べてないからだよ。食べてないからだよ。食べなさいって怒られるんだ、いつも。でも今日は眠かったからしょうがないね。みんなね、夏っぽい毛玉がいる。サマー毛玉がいる。殿玉じゃないか、毛玉だ。いや、殿玉か？殿玉。今は食べないの。今食べる時間かな、私。ミュートして食べようかな。じゃがりこ。じゃがりこは持ってきてあるんだ。今見守ってるからさ。ただ見守ってるからさ。今じゃがりこ食べるべきかな。いやでもなんか、みんなが書いているのを見るの楽しくて。色がつき始めたよ、右下に。じゃがりこ美味しいよね。そう、じゃがりこ美味しいよね。なんだかんだで私、サラダ味が一番好きかもしれない。チーズ味も、なんだっけ、じゃがバター味も好きなんだけど、なんだかんだ、最終的にサラダ味に戻ってくるみたいな。この前ね、久しぶりにじゃがりこ作って食べたんだよ。美味しかった。美味しかった。ちょっと、皆さん真ん中空いております。真ん中のゾーン空いておりますよ。好きに書いてもったね。参加もお待ちしておりますね。エブリワンウェルカム。節度を守っていただければ誰でもウェルカム。字幕さん頑張って。昨日ね、本当に動画上げたんだけどさ。動画の時も字幕さん本当になんか暴走してて。正しくね、伝えたいことが伝わらなかった気がする。じゃがりこ作ったん、それにしてもみんな上手だな、尊敬するわね。すごいね、かわいいんだよ。じゃがりこじゃない。じゃがりご。そうだね、じゃがりご。ポテトサラダに、にゃじゃがりこに避けるチーズを入れて、避けるチーズだけあれ。避けるチーズを裂いて入れて、お湯を入れて、混ぜる。と、なんと、とろっとチーズが絡んだね、ポテトサラダみたいなものができるんだよ。それを食べた。美味しいからやってみて。調べれば出てくるよ。じゃがりご。じゃがりごはコンソメ味の酒地で作るとマジも、コンソメ味食べたことないよ。普通の味しか知らないよ、私。コンソメ味なんて売ってるんだ。
初めて知った。いいこと聞いた。何が一番合う？サラダ味？じゃがりこ。じゃがりことの組み合わせもあるからさ。書き直してる。書き直してる。すごい。みんな着々と絵が増えていて毛玉の顔をした太陽があるうん。もう遅いから寝るね。みんなバイバイ。アルフェリさん来ていただきありがとうございます。またぜひ遊びに来てくださいね。おやしぽやしぽやしぽめー。こいのぼりこいのぼり。I hope you have sweet dreams. ゆっくり休んでね。このイラストはさ、今日多分私 X にポストするから。みんなで描けましたって。みんなで描きました。バイバイ。またね。See you next time ね、アルフェリさん。アルフェリさん。もう字幕さんがさ、人の名前をしっかり言ってくれなくて。もうコントだよ、本当に。あれなんだよ。メンバーシップ限定でね、字幕さん使って朗読、昔話の朗読の動画をね、最近上げてるんですけどね、本当に伝わらなくて。その秘密の動画じゃないんだけど、なんだっけ、前のイベントかな。そのイベントの説明をするときに、防犯上の観点っていうのが全然言ってくれなくて、今はちゃんと観点って言ってくれてるんだけど、ずっとね、字幕さん、防犯上の観点って言ってたんだよね。一回言うともしかしたら、戻っちゃうかもしれない。戻っちゃったかもしれない。防犯上の観点。まだ大丈夫。そう、何回か言ったらようやくね、防犯上の観点ってちゃんと言ってくれるようになったんだよ。それまでずっと観点言ってた。おかしいね。日本語のね、同音異義語がね、同音記号じゃない。同音異義語。それがね、難しいみたい。Google 先生なんだけど、これ。じゃがりこ調べてた。美味しそうだね。美味しかった。ぜひやってみてください。私ね、サラダ味、じゃがりこサラダ味と、普通のプレーンの避けるチーズしかやったことない。その組み合わせでしかやったことない。コンソメやってみたいけど売ってるかな。つるっと喉越しいい感じになっちゃった。防犯上の観点ね。防犯上の観点。防犯上の観点とは一体。まだいけるかな。防犯上の観点。大丈夫そう。覚えたみたい。みんな隅っこから書いている。まだまだね。あと30分ぐらいは全然やるのでね。ぜひね。
いらっしゃいまし。いらっしゃいまし。またちょっと貼り付けておこうか。さっきのやつ。よいしょ。毛玉を置いてと。ロックバンド毛玉が現れ始めた。いや本当にね、本当に江戸川さんの絵柄は好きなんだよ。だからもう私は変えてほしくないんだけどな。イントネーションで変わっちゃう。いや、イントネーション変えても最初はね、ダメだったの。寒天。はい。寒天。防犯上の寒天。あれ？防犯上つけないとダメかもしれない。防犯上の寒天。感情じゃないよ。寒天だったし。だが変わりたい。だが断るみたいに言われた。寒天だと寒天で、寒天だと寒天なのかな。全部寒天になっちゃった。寒天じゃないよ、寒天だよ。もうその寒天でもないよ。モンチッチとか言ってないでしょ。寒天って言ったの。寒天。ああ。絶対です。っていうかまだ自分の絵柄でまた、そうだね。これは、消しちゃった。もったいない。また書き直そう。そんなの、すごいメモ再現してくれてありがとうございます。せっかくだからキラキラ出しておきますか。キラキラ。感情の寒天。なんか必殺技みたいだな。ね。いでよ。感情の寒天。いつ使うんだろう。なんか弱そうだよ。プルしてて弱そうだよ。感情の寒天って。豆腐メンタルみたいなもんだよ。豆腐メンタルじゃないよ。豆腐メンタル。アイスこぼしてる。出た。なんだっけな。何かがね、言えなかったんだよね、この前。なんだっけな。サルカニ合戦が、あれ出たな。でもね、サルカニ合戦って言ってね、猿とカニって翻訳されなかったんだよね。サルカニ合戦。ただのバトルになるんだよね。サルカニ合戦。猿とカニの合戦。猿とカニ合戦。これか。こういう言い方がいいのか。プルプル豆腐メンタル。そうだよ。
パラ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 って言ってないのにプルプルって言ったのに。パラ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 。早口言葉はダメなんだよ、そういえば。早口言葉はね、なんかゆっくり言った方がいいみたいでね、これ。ひとりさんラーメン。ベルスさん、いらっしゃい。ウェルカムハロー、ハワイよ。あ、2ヶ月ぶりだって、お久しぶりだ。お元気でしたか？今みんなでお絵かきしているのを見守ってる。私。パラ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 。チャーハンになっちゃった。パラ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 。ハワイユとかもね、ハワイアンとかになっちゃうんだよね。ハワイユって。かわいいよって言ってない。ハワイユ。ちゃんと出たわ。エルフェンリートアニメは見てないけど、どっちだっけ？エンディング？オープニングは少し見たい。少しね、見せてもらった。でもだいぶ前だからね、記憶が曖昧だ。記憶が曖昧。なんか結構、バイオハザード系なんて言うんだ？なんて言えばいいんだ？日暮らし系っていうのかな？ぽいっていうのは聞いた。日暮らしの泣く頃に。系。こんにちは、ゼルスさん。ハローハロー。お絵かきしたい人は、あと30分。これ、流しておりますので、ぜひ来てくださいね。真ん中空いてますよ。真ん中空いてますよ。なんか書き始めたぞ。今日は特別よ。自分のイラスト描き終わっちゃったからさ、真ん中ら辺に出てるやつ。じゃあ余った時間でみんなで遊ぶかーって。もうさ、配信のタイトルにあるんだけど、祈願したい羊とかさ、もう、なんだそれってなるけどさ。ガチファンズさんっていうプラットフォームがありましてね。そこでお願い事をすると、私が可能な限り配信中に、そのお願い事を叶えた分だけ、願い事を叶えた何かが溜まっていって、それで宝箱が開いて、どんどんプラットフォームが私仕様にカスタマイズできるっていうね、なんとも素敵なね、場所があるんですけどね。この前一つ開いてね、宝箱。それ昨日の動画で言ったかな、私。昨日19時にニュース動画あげましたけど、それを見ていただけるとわかるかと思います。今出ました、このガチファンズさん。公式パートナーとなっております。よろしくお願いいたします。でもそれより、今は、V タンプさんのね、ボルテージレースが18日までとなっておりますので、そっちを頑張りたいと思います。今何位だろう。確かね、昨日のままだったらね、1位なんだ。1位独走中なんだ。ただ、土日を挟むとちょっとさ、やっぱり追い上げとかがね、激しいから、私だけの力じゃ無理なんだ、これ。
みんなのね、みんなで一緒にミッションをこなそうっていうやつだから、ぜひ毎日ね、ログインをよろしくお願いいたします。青い帽子。髪のアバターは何ですか？あなたが彼らを歓迎した時、翻訳くんはついていけませんでした。私じゃない？私の姿を描いてくださっているんだよ。about me about me。 これね、ちょっと待って、どっか行っちゃった。これはね、さゆたんさんが書いてくれてるよ。私の姿を。アローラアローラの姿。詳しくないけど詳しくないけど、青いとなんとなくアローラの姿って言いたくなる1万円マリオ8万円マリオいつみマリオダメだ私のモノマネじゃダメだ。江戸川さんのモノマネじゃないとダメなんだ。字幕さんも把握してくれないんだ。もっとみんな真ん中を攻めていけばいいのに。これからかな。よいしょ。いらっしゃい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 。エブリワンウェルカムだよ。英語でマメルカムだよってなんだ青い髪のチャットメンバーのアバター、名前を翻訳するとハネムーンと表示されます。みつげつさんの話かな。ちょっと待って、私はもう翻訳してみよう。羽持って出るの。ほんとだ。羽持って出てくる。お名前を共有させていただきましょう。みつげつさん。みつげつさん。TS。みつげつさん。書かなきゃいけない漫画家かいか漫画から逃げて書いて、どういうこと漫画描いてらっしゃるのすごい漫画家さんだった。羊様付けしなくていいですよ。全然。食べ物、ジンギスカンとかじゃなければいいんですよ。羊でもいい。なんでもいい。呼び方は。合同で一回書いただけ。いや、すごいよ。ナイス。どうぞね、皆さんね。あと20分はやっておりますので、好きにね、参加してください。どうぞ。
こちらです。羊、ありがとう。ありがとう。けども、羊。けども、けどマリオだ、けどマリオ。けどマリオだ。よく見ると K って書いてある。緑のマリオ。そろそろ仕事なのでおいとしゃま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 しゃ今日も噛むな。おいとましゃますね。またね。ありがとうございます。ご参加ありがとうございます。後でしっかりポストしておきますね。ありがとうございます。もうね、また遊びに来てくださいね。おつしぽおつしぽおつしぽめ。こいのぼりこいのぼり。ありがとうございました。またね。さゆたんさん。みつげつさん、こんにちは。はよはよ。海外の方がね、本当に半分ぐらいいらっしゃるんですよ。そうなんですよ。私見せたっけ？世界地図。どれぐらいの方がいらっしゃるかっていうの。見せてないかもしれない。見せるか。この地図の赤い部分のお国の方々がいらっしゃいます。私の配信チャンネルには。ちょっと、この辺りの方とかね、この辺りの方、来ていただけると嬉しいのですがね。お待ちしておりますよ。ワールドワイド。どうぞ。ちょっと待って、3人になっちゃった。私のなんか書くか ?3 人になっちゃった。誰か来るかな。私も何か書こう。こんな真ん中に書いていいのかな。私が書き始めるとさ、だいたい毛玉になっちゃうかな。適当すぎる。ザックさん多彩だね。すごいアイデアが浮かんできてるじゃないか。すごいね。サーフィン系だもん。江戸川さんが2人目を書いているぞ。
見守ろう。よいしょ。ちょっと飯してろ。飯してろって言ったの。飯してろ。テロはね、不正字になっちゃうんだよね。お世辞じゃないよ、不正字だよ。お尻じゃないよ、不正字だよ。お世辞じゃないよ、不正字だよ。そうだよ。ベタとかね、ベタとベータとベタがね、言えないんだよ。ね、翻訳されないんだよね。不思議なことに。絵柄が変わったぞ。江戸川さんの絵柄が変わったぞ。大人っぽくなった。やった。絵柄が変わったぞ。あれだ、チェンソーマンとかに出てきそう。偏見だけど。見たことないけど。みんな絵がとても上手ですね。ね。本当にそう。こんにちは。配信作業お疲れ様です。ラピットさん。いらっしゃいませ。お疲れ様です。私は、実は、見ているだけです。私は実は、書き終わってしまって、例のイラスト書き終わってしまって、これ書き終わってしまって。にゃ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 。ちょっとみんなで、せっかくだから時間余ったから、みんなでお絵かきするかって思って、左下の毛玉を描いて、見守ってました。でも自分の描いたバターロールに飯テロを受けてて今。食べ物の話とかさっきまでしてたから。もうお腹の音をね、抑えるのと、ミュートにするのと、忙しいよ。忙しいよ、私は。こんにちは、ラピットさん。ハロー。よいしょ。これ、まだあと10分ありますからね。目いっぱい皆さん書いてください。お絵かきしたい人は今のうちですよ。ちゃんと X でね、共有させていただきますので。何か持ってるけどもの。みんなすごい可愛く描いてくれてありがとうね。毛玉を召喚したみたいになってる。
今のうちにちょっとトマトに水をあげよう、私は。トマトに水をあげよう。さあ、あと10分でどこまで埋まるか。お名前の色が変わった。そんなことあるの？キャンパスサイズ変わる？もしかして。もっと大きくできたのかな。でもタイムラプス動画の作成とかあるから、ちょっと後でやってみよう。いらっしゃい。よいしょ。色もつけてくれて本当にありがとう。波乗りけども。今度はあれだね、もっと長い時間やってみたいね。明日とかやる？明日とかみんなでお絵かきしようって。青い羊さんを描いたのは誰ですか？これはね、さゆたんさんだよ。さゆたんさん。やる。じゃあ明日やろっか。明日やろう。みんなでお絵かきだ。さゆたんさん。いつさゆたんさん。いつさゆたんさん。左右反射じゃないよ。キャンバスのサイズの変え方がわかんないけど。もうちょっと大きく多分どっかでできるんだろうな。ガーティックフォンでもいいけどね。ガーティックフォンやるか。ガーティックフォンガーティックフォンやるか。みんなでこんな感じで自由にお絵かきをするかだね。どっちがいいかな。とても可愛いですね。It's very cute, yes. Very, very nice drawing illustration. なんでそれ何？ゴルフゴルフじゃない。野球だ。ベースボール系だもん。空振ってるよ。空振りだよ。エンプティでいいのかな？合ってるのかな？ストライク。ケラマはね、私に似て多分運動神経悪いからね。私は本当に運動ができないので。なんか江戸川さんの最初に描いてくれた私のイラスト、ポニーテールみたいで可愛いね。新しい髪型だ。そうなんだよね。髪型をね、変えてみようかなってちょっと思ったりしたんだけど、ちょっといろいろ描いてみたりしてたんだけど、全然しっくりこなくて、やっぱりこれが一番だってなっちゃった。ありがとう。全部かわいいよ。ザクの毛玉も本当に美味しいですよ。
美味しい。翻訳。YouTube さんの翻訳が美味しいになっちゃった。ベリーナイスだ。ベリーナイスケダモ。メリーナイトってなんだ。あなたのお気に入りの毛玉はどれですか？私はね、ビーチサイド毛玉。美味しい毛玉。美味しい毛玉。ビーチサイド毛玉か、サーフィン毛玉かな。あ、でも寝そべり毛玉も可愛いんだよな。うん。リラックス毛玉とかね。あ、イエスイエスイエス。ね。ハート書いてあげる、ハート。これ。太陽もかわいいな。これもかわいい。これもかわいい。全部だな。オール系だもん。ベリーキュート。全部ハート書いとこう。かわいい。自分で書いたものはいいや。サンファーケロン。サンファーケロン。なんだそれは。よいしょ。あ、間違えちゃった。トマトに水あげてたのに。江戸川の絵は相変わらず素晴らしい。そうなのよ。だけどね、絵柄を変えたいって言ってるんだよ。絵柄を変えたいって言ってる。ひどいよ、ちょっと字幕さん。最近反抗期なのかな。明日どうする？どうしたい？ガーティックフォンしたい？それともマジカルドローしたい？どっちしたい？なんか失礼な態度でしたけど、絶対別のものを書きたいでした。ごめん。いいんだよ。好きに書いて。うん。江戸川が。サインが入ってる。違うの、カウスさん、違うの。字幕さんが悪いの。字幕さんが、私の言葉を悪く言うの。絵柄を変えたいって言ってたの。ゴブゴブどうしようか。ゴブゴブって何？ゴブゴブどうって何？ゴブゴブどう？私はやっぱりね、江戸川さんのイラストのね、絵柄が好きなんだよ。あ、そういうことか。違うわ。ゴブゴブどうって何？そういうお絵かきツールがある。サイト？あ、そういうことね。半分ガっていうか半分マジカル。ああ、いいかもしれない。どうしようか。ゴブゴブ。お絵かきで遊ぼう。最初にガーティックフォンする？
でもガティックフォンって結構時間かかるんだよね。ガティックフォン。あ、わかった。じゃあ人が集まるまでマジカルドローしようか。うん。人が集まったらガティックフォンにしようか。ね。ハウサさん。はい。私は日本人風の絵を描く最初のアメリカ人になりたいです。それはね、今あれだからね。YouTube さんが勝手に翻訳したからね。私にとってそれは人間が初めて機械に乗って空を飛ぶようなものだ。そうなのか。新大陸を発見するみたいな感じなのかな。肉じゃない、新大陸。みんなもう満足した？もう満足した？まだ余白あるけど。余白あるけど。まだいけるけど。30分からちょっとルーム待機するので、ちょっとガタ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 。あと15分ぐらいは大丈夫だよ。実は。実はまだ大丈夫。必要なら地獄へだって行く覚悟がある。そこまでして。そんなに日本の絵柄を手に入れたいの。日本の絵柄って言ってもたくさんあるよ。人によってやっぱり違うもんね。イラストのテイスト全然違うよ。人によって。そうならないこと願うばかりだ。大丈夫だ。地獄には行かないよ。絵柄少しでも変わったですか？最後の。だいぶ変わったよ。だいぶ変わった。なんかね、なんて言うんだろう。最初のイラストはなんか、少女漫画風で、最後のイラストはもっとなんかシリアス系のさ、バトル漫画みたいな感じになった。なんか使えそうだもん。なんか、呪文。ザックさんの毛玉の中に私の偽毛玉がまだ入っている。トノロさんのね、トノロさんの毛玉だからトノ玉だったんだ。いいじゃないか。かわいいよ。和気あいあいとしてかわいいよ。ね、地獄には行かないよ。ノットゴートヘルだよ。もうダメだ。そう、日本語で話さないからいけないのかな。そうですね。その中にも、騙されたい？混ざりたい。だってさ、カイジのイラストとか、コナンのイラストとか、特徴的なのがね、たくさんあるよ。江戸川さんから見て私のイラストって日本人っぽいのかな？なんとなくわかるけどね。韓国の方のイラストのテイストとか、わかるもんね。ありがとう。どういたしまして。あれ？終わり？終わっちゃった？まあ、パトリシオにも同じことよく言ってる。そうでしょ？そうだよ。キングゲダムは本物のゲダムです。どこ？
増えた？あ増えて書いてある。冠がいつの間にか追加されている。まああいつは鬼だけどね。あ、今週ぷまちさんいらっしゃい。お久しぶりです。お元気でしたでしょうか？はあ、みんなでちょっと時間が余ったから追いかけしてたよ。みんなね、私とか毛玉とか書いてくれて。サディスティック。S なんだ。あと5分ぐらいかな。あと5分ぐらいはあるよ。名誉毛玉。ナンバーワン。みんなで書いたよって。緑のハートも増えている。じゃあ明日人が集まるまでまたマジカルドローやって、これやって、人が4、5人集まったら、45人じゃない。4人か5人集まったら、ガーティックフォンしましょう。もう全然翻訳してくれないじゃん。いいね。ね。じゃあちょっと早めに始めようか、明日ね。12時半とか12時とか、日本時間の。もうちょっと早くてもいいな。配信裏で始めちゃっててもいいんだもんね。これすごく楽しかった。よかったよ。明日もやるからね。パトリシオ誘ってみる。あ、そうだね。パトリシオさん。でも、チリって何時間差なんだ？今チリ何時？この時間じゃないけど、日本時間の12時ってチリ何時？16時がメキシコの12時とか1時とかだったっけ？こんにちは、まちさん。ハロー。もちさんになっちゃった。あんまり遅いとあれだもんね。早い方がいいんだよね、きっと。11時ぐらいからもう始めちゃってて、でもちょっと早すぎるか。それは早すぎるか。12時か12時半だな、やっぱり。皆さんはどうやって絵に色を塗りましたか？これね、レイヤーがあるんだよ。パレットのところに、レイヤー1、レイヤー2っていうのがあって、アローを選択するんだよ。ダメだ。矢印を選択するんだよ。レイヤーの矢印をね、そう、オッケー。しっかりね、薄くしないと、レイヤー2の
濃さをね、薄くしないと大変なことになるから。このアカウントチャンネルには英語のチュートリアルがあります江戸川さんがいるから私は安心してるよ。翻訳してくれる、通訳してくれるから。しかしそれはひどい英語だ。これね、字幕さんね。この字幕さんはね、正体は Google 先生なんだ。色がつき始めてる。バケツ？あ、塗りつぶしがあるんだ。初めて知った。明日使ってみよう。It's me, ケイダマ。It's me, ケイダマ。どっか行っちゃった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 。ちっちゃくなっちゃった。どうやって大きくするんだっけ。こうか。どっか行っちゃった。どっか行っちゃった。大きさ変わっちゃった。あれ傾いたんだけど、なんで傾いちゃったの。これもしかしてこれ私のせい。たまにおかしくなるんだよね、私。画面。あれ邪魔になっちゃった。バターロール。これかな？違うな。これか。頑張って塗ってる。コイン。わ。残機が増えていく音が聞こえる。よーし。コイン。よし。ザックさん。まだなるまだドローイングするプラスワン。プラスワン。いいね。けだま祭りじゃん。けだまフェスティバルじゃん、これが。よし、終わった。ありがとう。みんなありがとうね。ありがとうございました。こちらこそだよ。これちょっと後でさ、ちゃんと
保存して X にもポストするし、ディスコードにも貼るからね。勉強になりました。ありがとうございます。よいしょ。またしても毛玉祭りね。本当に。トレーディングカードの再現だね。ね、3D トレーディングカードの再現だよ。再現。うん。再現。ベジタブルガーデンなんて言ってないの。再現。うん。ありがとう。やったやったありがとう。こちらこそありがとう。楽しかったよ。明日またね、やりたいと思います。またスケジュールちょっと変えておきますのでね。江戸川さんの絵が大好きです。私も大好きだよ。ザックさんのイラストも好きだよ。もうみんな大好き。はい。ということでね、ご参加いただきありがとうございました。この後私16時半から V タンプさんのルーム待機しておりますので、ぜひミッション達成のためにね、お部屋に入るだけでもいいので、よろしくお願いいたします。はい。それでは皆様、Thank you for coming to this streaming and please come visit us again. See you next time. おつしぽおつしぽおつしぽめ。こいのぼりこいのぼり。ということで、またね。バイバーイ。